キスタンではガス不足を背景に政権に対する国民の不満が高まっています。各地で抗議デモが発生、治安当局と衝突し、けが人も相次いでいます。今回、パキスタンのザルダリ大統領がアメリカを押し切る形で天然ガスの輸送計画に踏み出したのは、5月に行われる総選挙